どこでもないかな。俺もちゃんとしてんねや。あ、みーちゃん信頼学か。カゴの中にちゃんと丸まってんが。あいつちょっかい出してこい。あかん。コブラ、コブラ。おいちょっかいだ。それでいて収入はどしどし入ってくるんですから、収入が入ってくるんだったら、こういうやつなあれだろ。